本当だ、こっち来る。大きい。ゴミが舞ってる。あ、すごい。赤が取る。向き変わったらやばいよ、でも。竜巻とみられる突風が発生してからおよそ1時間後、越谷市の上空から見た映像です。道路の両が飛ばされています。そして電信柱、電柱も飛ばされています。はい、お願いします。倒されています。倒れ込んでいます。電柱が、ゴミが舞ってる。あ、すごい。赤が取る。向き変わったらやばいよ、でも。竜巻とみられる突風が発生してからおよそ1時間後、越谷市の上空から見た映像です。道路の両が飛ばされています。そして電信柱、電柱も飛ばされています。はい、お願いします。倒されています。倒れ込んでいます。電柱が、